高野さんごきげんよう。さかなさんという漫画家、はい、兼UI デザインでしたっけ、うん、自動効率化は考えるのか楽しい、楽しいです。 INTJ の方、うんうん、はい、そういうもんですね。やっぱ楽しい、うん、僕多分そういうのダメですもん。仕組み考えたり、まあいい、これここのここがもうちょっとこうなったら、はい、すっごいなんか効率化できるじゃんとか思いますもん。僕はなんかそれを説明する人でいいです、うん、漫画は物語と絵と別の人がやってる作品もありますもんね。そうなんですよ、いっぱいありますね。いっぱいありますよね。孤独のグルメってあるじゃないですか、うんうんうん、でドラマ化もしたじゃないですか、はいはい、あれドラマって、うん、ドラマが終わった後に、うん、プラッとくすみって言って、うん、作者が、うん、そのドラマで使ったお店に食べに行くっていうのがあって、うん、めっちゃええ仕事やんってこれ夢の仕事やんって、うん、漫画考えて、うん、漫画が売れて、うん、ドラマに出て、うん、ご飯を食べに行って、うん、お酒を飲むって、うん、何それってあとあの BS のチャンネルで、うん、なんとか酒場って言って、うん、吉田類さんだったかな、うん、あの各地方の居酒屋に行って、うん、そこでお酒を飲むって、うん、それをテレビで流れる、うん、めっちゃいい仕事じゃないですそれってわかんないですけど、ね、あ興味ない、うん、これなりたいやつだよ、うん、っていうのは思ってます、うん、いや各地方に回って、うんうん、そこにいる人たちとお酒を飲む、うんうん、で多分僕は、はい、多分向いてないですね。あやりたいと思わない、思わないし、やれって言われたらちょっとストレスです。こう知らない人とこう会話するんですよね。そこに行って、まあ、2人とかで飲んでる人と、うんうん、あ今何飲んでるんですかって、うん、おいしそうですねみたいなところから、うんうん、でそれを取られるわけですよね。取られてますね。もうやりたくない仕事です。あそうですか僕はそれやりたい仕事を今目指してます、はいはい、っていう、なんて言うんだろう、あ、そうですね、うん、やっぱ人はやりたいのになれるといいですね、うん、まあ、まず何になりたいかですよね。だからどういう適職、まあ、タイプもありますけど、で、まあ、僕みたいにこうあ違うなって思うこともあるとは思いますけどはいはいはい、だとそこからでもこうとっとと捨てろですね。だと、うん、そのサンクコストとかの問題については、うんうん、一番いいのはとっとと捨てるのが一番いいんでしょうね。まあそれが正解かっていうと分かんないですよね。もっと突き詰めたら好きかもしれない。あ、まあ、楽しむならそうかもしれないです。あ、それと多分 F と T の人でも違うんじゃないですかね。 T の人は効率じゃないですか。はいはい。そうするともう今まで身につけたこれをやった方が手取り早くお金稼げるみたいな。ああ、だと、うん、質問くださった ENFP の方は違うかもしれないですね、うん、で F の人はどっちかというと自分が何をしたいかみたいなところじゃないですか。なるほど。そうするとなるほど、これはやりたくないがの方の気持ちの方が強い。やりたくなかったもん電話営業。そう、僕無理だったもん。もうその人ってもう多分続けてもずっと嫌だと思うんですよ。 F の人嫌だもん。そう、はい、嫌なものは嫌だから、はい、例えば3年とか5年とか続けてもなかなか多分好きになることは少ないんじゃないかなっていう、はい、とっとと捨てた方がいいのかもしれない、はい、本当に嫌って思うんだったら。なるほど。で、T の人は結構もうこれはお金稼ぐ手段みたいな感じで割り切れる人多いじゃないですか。っていう人はまあそれを続ければいいですね。それを続けた方が効率はいいのかな。なるほど。好きこそもののって言いますもんね。確かにね、うん、適職はやってみないと分かるわけないので、とりあえず嫌いじゃない職種かつ面白そうな業種で絞って就職した、うん、合わなきゃサクッと辞めればいいと思ってた。サクッと辞めればいいと思えるのは強いですね。僕それちょっと思えないので、あちょっとやらなきゃっていうのが湧く方なので、うん、僕はサクッとやめますけどね。強いです。その辺はサクッとやめるのに、はい、どうやってやめようで悩みますけどね。あ、なるほど。どうやって言おうみたいな。そうですね。情もありますしね。そう、まあ、そう思うと確かにみんな今やってること以外にも開花してない特技があるのかもねって言われると、うん、NINFP の人は悩むんですかね。うん、理想ってどこだみたいな、うんうん、でもそれに効率はないんでしょうね。理想に効率はないと思いますよ。作り上げていくしかないですよね。それって作り上げても、はい、さらなる理想が来るわけじゃないですか。もっといいかもしれない、もっといい方法があるかもしれないってなるほどこの僕がこうプログラミングとかやってても、はい、こういう風にするとこうなるかもしれない、あこういう風にするとすごい効率よくできるかもしれないって言って作るじゃないですか、はい、でももっといい方法があるかもしれないと思うよ。なるほど。と、もっとなんか楽にならないかなとか考えるじゃないですか、はいはい、でも多分終わりがないみたいな。
あとまあ INFP、はいはい、まあ、INF の人なんですかね、うんうん、理想の人はちょっとなんか、うん、探すんじゃなくて、まあ、なる、うん、なるのが早いんでしょうね。多分さ、やってみないと適職かどうかは多分本当に判断はつかないんじゃないかな。あ、このタイプから分かるざっくりした方向性は、はい、タイプとかで分かるかもしれないけど、はい、営業は全く本当向かないんですかね。まあ、やり方次第みたいなのあるかもしれない。でもカウンセラーになったとしても営業は必要ですよね。営業が、そのカウンセラーも個人のカウンセラーだと売り込みがいるじゃないですか。営業力は必要ですよね。ただあのどっかの病院で働くカウンセラーとかだったら座ってればどんどん来る。でもどんどん来るってなかなか、なので、まあ、出てくるんですよ。やばいやばいが。でそうすると、はい、どこの病院に就職するかみたいなところじゃないですか。あ、もうキリがない。キリがない。、うん、漫画家にせよ、うん、イラストレーターにせよ、うん、今自分が持ってる手持ちのカードから技能を掛け合わせた方がいいと思ってますと、うん、才能技能を持っているように見える人も実は掛け合わせでオリジナリティを出してるに過ぎないと思う、うん、そうそうそう、もうプログラミングなんてそんな感じですもんね。完全にどっかの誰かが作ったのとどっかの誰かが作ったのを持ってきて上手にこうくっつけて、なるほど。みたいな。個人的にはできないけど楽しい仕事よりもできるけど楽しくない仕事を選んだ方がいいと思いますね、うん。まあ、この辺が多分考え方でしょうね。この辺が多分 T 的な考えじゃないですかね。はいはい、うんうん、僕これはね、うん、ちょっと運とは言えないんですよ、うん、そこでずっと苦しみますからね、うん、F の人は、うん、あとなんか折衷案が欲しい、うん、折衷案のとこでやりたいかなと思います、うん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 。ボルタオルネさん、営業からプログラマーになりたくて働けばできるだろうと思って未経験で転職した、うん、プログラマーはパズルとか謎解きは好きな人は向いてると思うと、うん、あ、そうなんだ。あ、多分そんな感じですよ。あ、そうなんですね、まあ、パズルみたいなもんですもんね。へえ。この仕組みとこの仕組みを合わせてこれができるんじゃないかみたいな。与えられたものの中で創意工夫凝らすのも苦がなければ会計や総務が向いてますと、うん、逆に今何もないものをこねくり回して作り上げる人がプログラマーやシステムエンジニアに向いてる印象ですと、うん、与えられたものの中で創意工夫を凝らすのが会計総務、うん、今ないものをこねくり回して作り上げるプログラマーエンジニア、うん、ゴールだけ見せられる感じですよね、プログラマーとか。ああ、なるほど、うん、こうシステムエンジニア、僕のエンジニアプログラミングじゃなかったんですけど、このインターネットというかサーバーとか、そうするとこうセキュリティ対策したいみたいな、ハッカーからこのサーバーを守りたい、ザクッとしてますね。でそれをこう一生懸命、ここからこういう風に侵入してたらこれで防いでみたいなことをこう一生懸命いろいろ考えて作るみたいな。なるほど、うん、でそのためにはこのシステムがいるよねとか。もう僕は全く興味ないですもんね。そこと人とお酒を飲んでお金を稼ぐって全然遠いところにありますもんね。でその人とお酒を飲んでっていうのが、はい、この人を楽しませられる自信がないみたいな。なるほど、うん、この友達とかだったら全然楽しく、はい、その楽しませようじゃなくて自分が楽しむため楽しんでればいいみたいな、はい、なんでいいんですけど、なんか知らない人を楽しませようとか見てる人を楽しませようみたいな、はい、そういうのが苦手みたいな。あ、僕はなんかいかにこのルックを気にしながら、うん、っていうのを多分やりたがってるんだろうなとは思ってます、うん、まあやってみないと分かんないですけどね、うん、多分ね、親に手に職つけなさいと言われてなんとなく栄養士になったが、うん、実際になってみると野菜も切れない、うん、発注ミスをする、うん、ダメダメで何度も辞めたりしましたと、うん、なるほど、ブニャンさん、うん、で他の仕事をしてもなんとなく向いてなくて結局今も栄養士の仕事をしていますと、うん、毎日7本厚焼き卵を作ってます、うん、これは今楽しいと思ってやってるんですかね。それはそれで素敵ですよね。まあ、その資格があれば、はい、なんかこう探しながらでも稼ぐことはできるって話じゃないですか。なんか僕厚焼き卵の躍動が作ればいいじゃんって思ったりしますけどね。それ、まあ、それが、はい、僕だったら嫌なわけじゃないですか。嫌っていうか、まあ、動画を出すぐらい、あ、動画を出すのもこんなんで面白いのかなとか、はい、僕で一緒に食べて動画あげましょうよってそんなのは見たくないとか思うわけですよ。なるほど、うん、ニーズはありますけどね、焼く動画とそれを食べる動画、うんうん、まあ、その食べる動画とか僕全然見ないですけどね。あ、僕めっちゃ見、あの女性がここだけが映っていて、うん、ひたすらなんかおにぎりと厚焼き卵を食べるみたいな。作る動画は見ます。魚さばく動画とか。
あ、僕は食べる動画結構見ます。僕は作る動画は見ます。あ、だからやっぱり 1% はいるんですよ。うん、うん、でそれをやりたいかどうかがあるじゃないですか。あ、ブンニャンさんもね。ブンニャンさん、確かに、うん、僕はなんか、うん、動画上げましょうよって、うん、呼んでくださいよって。でそれって栄養士やったらいいじゃんっていうのと変わらないですもんね。あ、そっか。そう、なるほどね、うん、でもなんか各人が持ってるスキルは動画になるスキルだとは思ってますけど、うん、でまあ動画になるスキルっていうか、まあ、栄養士だったらそのまま栄養士で稼げるって話じゃないですか。あ、そっか。そっかそっか。ちょっとこの辺が短絡的ですね。感情生物なので。で、はい、多分資格を持ってるとそういうとこが強い。はい、あ、そうですね。こういうなんか自分の好きなこと、まあ動画でもいいんですけど、自分の好きなことを探しながら、はい、とりあえずお金に困ったら栄養士やってればいいみたいな。ちょっと分野さん。厚焼き卵の動画。で、見とれよ、それ食べますよ。うん。美味しいですね、分野さんって。コツはとか言いながら。コツはって、そう。で、今日はこの厚焼き卵焼き、はい、っていうのを週に1本。うん、はい。すいません、興味ないですね。サトシさん、S の人は経理やジム、マニュアルなどは得意そうですね。あ、僕、そう、会社で、僕 N なのかな。マニュアル作りを本当に。この相談があった時に、はい、ISFP でしたっけ ?INFP。INFP の適職で調べた時に、はいはい、向いてない仕事に会計士って書いてありましたからね。なるほど。あ、やっぱ向いてないんだなと思って。なんか現実的に即して、うん、あと完璧を求められるんですよね。マニュアル、うん、とマニュアルでもそうじゃないですか。誤字とか許されないで、会計とかも許されないじゃないですか、はい、なんかどっか数字が狂ったら全部狂っていっちゃうところがあるんで、そういうのが許されないのは、その説明ではこの INFP の人はそういう細かいミスは防げないみたいな。担保されてるんですね。みたいなこと。NFP はしょうがないって。苦手。助け合いですね。うん、僕に、構成は僕に言ってください。うんうん、はい、で、その代わりになんかクリエイティブになんか考えたりするのが得意だからみたいな。はい、っていうと、構成もクリエイティブですからね。はい、誤字脱字がないっていうのも、うんうん、はい。これをクリエイティブじゃないって言っちゃダメですよ。まあ、想像性、なんだろう。要は、はい、S の人の方がそういうのを細かいところ、現実的なところをきっちりやってくる。はいはい、で、N の人はもうちょっともやっとしてる感じだ、はいはいはい、もうちょっと理想こういうふうにしたらもっといいんじゃないかみたいなことを考えてるから、はい、この現実的なところがちょっとおろそかになる、はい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 、から多分細かいミスが増えるみたいな感じじゃないですか。なるほどなるほど。っていう、なんだ、これをなんて呼ぶかですよね。の部分があるよってことですね。ごめんなさい、今ちょっと、うん、でよくあるんですよね、このクリエイティブ業界で、はいはい、クリエイティブが偉いみたいな、うんうんうん、で構成とか、うんうん、文字打ちとかが結構軽んじられる傾向があるんです、うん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 、あ、そこに今ちょっと今反応しちゃいました。申し訳ございません、はい、ボルト1本締めるのもクリエイティブですからね。でまあそのそうやって言うと全部がこうごちゃになっていっちゃう。あ、ごめんなさい、ごめんなさい、はい、ごめんなさい、すいません、はい、あ、こういうところがある、申し訳ございません。